お、始まった。あれ？大丈夫ですか？ちょっと待ってね。急に始まっちゃった。もう少しこっちに持ってきた方がいいんじゃないですか？うん。カメラを見えるから。OK。お、来場者数1。いらっしゃい。いらっしゃい。チャットはあれですね、拾いにくいですよね。カメラ動かせないじゃないですか。そうだね。ちょっと待ってね。カメラの位置を。記者さんそこに座ってて、チャット読みます？あ、じゃあそれで。記者さんに言っておかしいの。おつでーす。おつでーす。どうもー。どうもー。チケピョンまで入るのがどうすかね。みんなもうちょっと引いた方がいいかな、椅子。引く？後ろ。後ろ。ちょっとこのカメラもみんな見て。神様が全然見て、入ってるか。うん、ギリ。記者さんはどう座るか、ね、僕がチャットを読むよ、ここで。記者さん、映らない。あんまり映らなくていい。いいやん。っていうか、まあ、いつも映ってないし。食べる？おぉ食べる！ありがとう。トークするっていうのって食べるって箱なんですか？はい。ありがとう。ということで。はい、じゃあ。はい、あ、ごめんね。始めよう。はい、始めましょう。あ、チケピョンが来るのにごめん、何もお菓子買ってきてないよ、今日。はい、これ、加賀くんの。姫様、お連れでありがとう。ぴょーん。ぴょん。はい、というわけで、グダグダトークです。はい、はい、はい。今、ここに映ってない羽賀さんは裏でパソコンいじりをしてますので。お疲れ、語れあの、うちの随一のメカニックなんです。ね、うん。頑張ってもらわないと。はい、これ結構、ひどいやん。頑張ってくれてるからね。はい。うん、で、まず一番最初にやっぱ触れなきゃいけないのが、ありがとうございます。僕、今回ここ来て、一番愕然としたのが、野川さんの前髪が盗まれたらしいんですよ。あるよ。スキルもらわれてるからやめるんだよ。だから、トーク番組の時に来るなって言ってんじゃん。おえ、はい、入りやすいから。ちょっと、ほっといて。はい。自爆したいからほっといて。どうしたら、盗めたらルパンだから。いや、あげてるだけで、ある、あるんだよ、この辺に。おぉ。そうなった時は出したのか。ね、ちょっと出して、出していかれたら、お茶の水所に出してきたんだけど。もみあげだけ残しましたね。もみあげを残してくれって言ってる。ここまでいないんですか、なんか、どっかで盗まれたとか。まあ、敷いてあげるなら、家の近くの美容室で盗まれた。ああ。落としたわけで盗まれた。盗まれた。盗まれた。ストールみたいな、ストール。いずれここ、ひげでこう、つなげるとかする。あ、なるほど。あのね、そもそも、お土産は俺結構伸ばすタイプ、タイプというか、前から伸ばしてて。で、この間の広瀬カットの時は、すべてやられた。してやられたから、美容師さんに。はいはい。認めた。もやられちゃいますよって言われたから、ね。おお。だからそう、不本意ながらやられただけだった、うん、本当はこの場所で、うん、なんでその髪型に？あの、はい、まあ、そもそも夏に髪を切って、はい、広瀬だって、まあ、会う人会う人に笑われ、はい、で、たまにこうキノコカット似合ってますよなんていう人がいたとき、はいはい、ただ自分としてはキノコカットにした覚えもなく、はい、不本意なまま過ごしてて、うん、で、まあ、この動画を見るたびに後ろ髪がさ、すげえこう揃ってるわけじゃん。うん、そうですね。あれが気に食わなくて、はい、で、もんもんとした日々を過ごしてたわけ、うん、で、こうだんだんこうネットラジオの方もこう、なんだろう、こう回線がうまくいかなかったりさ、はい、で、まあ、俺自身がこう責任を感じたりね、そういうところもあり、はい、イライラしてたわけですよ、はい、そして、まあ、日曜日かな、はい、久々にね、ちょっとあの飲み会というものに、おお。飲み会というものに行って、はい、でこう可愛い女の子が何人かいる。おお、合コンですね。いや違う、あの職場の飲み会、ね。今合コンって言わないんですね。何ですか？飲み会でしたっけ？お食事会、お食事会ですか？だからそんなこと妹が言ってました。はいはい。その飲み会に、はいはい。で可愛い女の子がいる。はい。あの髪短い方いいよ。おお。それ言われて、まだもうちょっと泳がせる。次回はいいよって言われて、はいはい、あ、そうか、おそうだ、髪短くすればもっと俺自身 の、はい、この可能性というか、はい、若かりし日々に戻れるかもしれない、おなるほど、昔の日々、はい、ね、思い立った、はい、じゃあちょっと切ろうと、さすがにこう前髪この辺まであってさ、うん、あの家って結構物を探すときでも大変なのよ、あ前髪それ今の僕ぐらいの髪型ですか、長さ的に、もっとあった、もっとあった前髪にこの辺だった、おー邪魔だと、はい、思ってね、で、まあ思い立った場合だ、水曜日、はい、髪切り、はい、でも本当はね、ここまでするつもりはなくて、うん、あの目の前にね、雑誌とか置かれてる、はいはいはい、ありますね、そしたらね、あのボーディーする、
バウディーズ、ボディーズという雑誌ですか？っていうバンドがいる。バンド？ボディーズ。イギリス、外国の方で結構活躍してる日本人のバンドなんだけど、小学校から同じバンドずっと組んでた4人組で、ベースボーカル、はい、あれのボーカルの顔が雑誌の表紙で、はい、いいね、俺ロイくんじゃない、ロイにな話すとで、まあ、ロイの髪型って大体こんな感じですよね、こう流してる感じね、うん、流してる感じで、じゃあ、俺、こういうふうにしてくださいと、うん、で、後ろ髪は絶対切り取らないでくださいと言って、まあ、そのお姉さんにお願いして、はい、で、髪ってほら濡らしたまま切る、ね、そうですね、はい、で、濡らしたままそう切ると結局若干はなんて短くなるっていうのかな、うん、なりますね。でもそこを想定しないでそのお姉さん来ちゃったみたいで、えそうですよね、でなんで、わからないですけどね、で出来上がった感じがちょっとロケより短いわけだな、はいはいはい、でまあそのままね、まあ、木曜日か過ごしていたのだけれどもね、はい、まあ、これはこれでありかななんて思うんですけどね、うん、木曜日家に帰ってさ、はい、こうワックスがあってさ、はい、ちょっとこれ中途半端なんじゃない、こちょでもまあこの辺で中途半端なんじゃない、あげちゃえと、はいはいはい、例えば俺は18、19の頃ね、東京に来たばっかりの頃、こういう髪型だったよ。あの頃の気持ちに戻ってみよう。パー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 カーってやって、はい、で今に至る。ありがとうございました。ロリエムトバと痩せた？頬がちょっと短い。剃っちゃえって感じ。まずその頬っていうのはさっきケイ君も言ってたけど、はい、体型とか変わったわけではなく、髪長いから隠れてるわけ、もともとこういう髪感じですね、すっきり見えるってことじゃないですか、あ、まあロイ君じゃないっていうのがそういう件ですよね、でもロイ君に多分2人知らない、かっこいい子が知らない、なんか、ね、すごいね、なんかそのなんていうか可愛い系の顔してんの、うーん、だけどこういうブラック系の声です、それかっこいいんですか、かっこいい、あ、そう、外人みたいな、そう、この間ちょうどね、ロックのレジェンドみたいな番組やってて、スイートにカーズにもロイ君出てたんですね、千葉雄介と一緒に、はい、やってて、いいな、これこれ、最近増えたね、ワンオクとかみたいに、なんだろう、洋楽を焼きましたみたいな方角、うん、2パターンですよね、そっち系か、それとも本当に大衆受け狙うか、うん、気がしますけど。ことでございますが、はい、ただ僕個人的に残った髪の毛上げると顔が大きく見えますね、うん、もともとでかいからね、でかい、もうちょっと隠した方がいいね、もう顔でけ、いいの、なんかそれを開き直っていこう、顔太った方がいいんじゃないですか、いやです、細長いからうるさいな、ヘボキュウリってよく言われるひどいひどい、おかんとかね、よく言われるヘボキュウリ、ひどい、ヘボキュウリ、キュウリの慣れきれないけど、ヘボのキュウリってことでしょ、まさに、うん、まあそういう面白話があったんですけど、一応聞いてはいらっしゃるんですね、前回見たのは広末来た瞬間みんながの空気がさ、前回はなんかこうひどかったっていうか、来た時ね、笑っちゃいけないけど笑いたいみたいな、ケイ君笑ったけどさ、僕は笑いましたよ、であっちにちょっと外に出た時、岸田さんがフォローしてくれたんだ、フォロー入るってことはよっぽどなんだなと思って、フォローが余計にね、そう、ここにね、ごめんねっていうところもあります、まあ、でもなんかこう、たまにはさ、目鼻立ち、そもそも、はい、くっきりしてるっていうか、外人みたいなところがあるから、はい、この路線で行こうかな、たまに、あ、トム・クルーズって言われた、どこの感覚に、いや、っていうか、いや、あれ、それ褒めようとしたんだけど、ハリウッドハギみたいな、トム・クルーズとは似てないけど、マット・デーモンだからね、俺誰かの名前を言おうとして今どうしてるんですか、ちょっとその方にちょっと早めに脳外科に行っていただきたい、ただの眼科ではなくても、はい、というわけでですね、今何分ぐらいですか、残り20分ですね、20分ですね、ロリエムヘボキュウリとフィリピーナもダモンねってきてますね、そうそうそう、ちょっと噛んじゃいました、フィリピーナ系ですよね、今きっとね、いや、逆に
まあ違うと思う。あ、そう。誰だったかな、誰かに似てる。どうも、ニコラス・ケイジです。いや、そこら辺じゃないけど、いや、かっこいい、かっこいい系に似てる、かっこいい系に似てる。いや、ちょっと、この、残り1ヶ月ぐらいこの路線で行きたいから、もう少しは前髪出てきて、行って垂れちゃうんで、うん、あと、ちょっとやめるか。はい。はい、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 久しぶりじゃないですか、久しぶりです。はい、ご無沙汰しております。いかがでしたか、久々に来ていただいて。ハロー男子が流行語大賞に飲みます。ケンちゃん、すごいね。ね、うん、ありがたいこと並びました。イエーイ。すごいね、知ってるよ。やっぱね、流行ってるんだね。うん、でも、なんかちょっと寂しくない？うん、なんか回しちゃった。俺は会ってないけど、ゴールデンボンバーは最初俺だけしか騒いでなかったのに、今なんかね、冠番組持ってたりとか、えらいやるせない気分がたまりするんだよね。なんか、昔からインディーズバンドがバーンって売れちゃう、そうそうそう、切ないみたいな、それ、そういう気分。それですよ。多分なんか寒くなってきて、しましまじゃなくなっちゃう。なるほどね。ジャンパーみたいな。だからここで言おうじゃん。しましまになってください。脱いで。ジャンパー脱いで。ひどい。やたらこう店内の機能を厚くしとくとかね。ああ。そろそろ来そうだっていう。はいはいはい。それいい。佐野男子か。これいつの受賞式？12月3日。3日。あ、12月3日でちょうどたまたまなんですけど。あの、僕あのトーナメントライブに出ることになりまして、あ、なってまして、であの、まあ来てくださったお客様があの票をあの投票していただいて優勝者を決めて、そのそこで1位になると決勝に行って、決勝に行くとなんとお金がもらえるっていう。おお、はい、この仕事をやってお金って減ってくるもん。そうなんですよね。もらえたら嬉しいよね。はい。でまあ、あの今はいろいろこう物入りじゃないですか、このネットラジオの中でも。まあ裏的なことを言うとパソコン買ってみたりとか。うんうん、はい。でですね、まあ、僕が優勝できたら、うん、まあ、そのお金をこっちに回せるなっていう。お、じゃあ優勝してくれ。おー、あら、で、それを優勝するためにまず予選を突破しなければならない。よし、突破して。そうするとですね、来てくださったお客様が票を僕に入れてもらわなければならない。じゃあみんな行ってくれ、頼む。みんな行ってくれ。はい、お待ちしてます。僕らも行ってくれ。12月3日、はい、月曜日か。月曜日なんですよ。月曜日か。はい、さっき口説いたら、羽賀さんが来てくださるということで。おお、やる気満々だ。ガーハー。月曜日か。はい、月曜日なんです。いくらって来てます。いくら、ね、場所時間、はい、そう、場所がですね、場所時間、あの、僕らのレコ発ライブをさせていただいた自由が丘のブランケルト。ブランケルト。お、ブランケルト。ブランケルト。まだ正式には決まってないんですけど、まあ、大体6時半ぐらいにあの会場かなっていう感じですので、まあ、あの最初から最後まで見ないと投票権がないということだけ気をつけていただいて。あ、指定席取るしかないね。そうですね。うん、椅子あんまないかもしれないですね。はい。いつもそういうことがありますので、まあ、あのたまたま12月3日の話が出たんで、ちょっと便乗させていただきましたが、僕、この間11月の11日にライブ行ったんですよ。バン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 。はい。アニソンライブ。ゾロの誕生日だ。はい。以前、あの、西川さんがやったあの、東中野のところでやらさせていただいて、うん、で、まあ、当然ながら盛り上がらせていただいたんですけども、そこ別に謙遜しなくてよくね。どうやっても盛り上がっちゃうんですよ。うん、どうやったら盛り上がらないのか、逆に聞きたいぐらい盛り上がってるんですよ。で、あの11月の次は30日、あの西川さんに教えていただいたオーディションライブ、こちらがあるんですけども、なんとそこで、この間あの僕と一緒にあの音源で一次審査を通った女性の方がたまたま横に座ってたんです。11日の日。すごい、なんかかっこいい、バンダみたい。はい。で、Kさんですよねって話を言われて、あ、そうですよって、あの、まあ、先頭に Kの名前出てるんで、なんで知ってるんですかって言ったら、あのインパクトがあるからって言って、で、あの11月の30日にご一緒するんですっていう話で、またこんなところであの新たな縁が、はい、芽生えましたんで、あの、まあ、そこは僕あの、ワンコーラスしか歌わないんで、あの、まあ、西川さんと僕と一緒にあの、プロの方のライブを見るっていうニュアンス。じゃあデートツアーみたいな。そうですね。はい。もうここの中のイケメンのツートップで。なんかいつもデートしてるもんね、よく帰り道によくデート。そう、なんかチケット代っていくらみたいな、そうですね、いくらって。3日は多分2000円のドリンク500円だと思いますけども、あの今この場で来てくれるって方にはちょっとまあお値引きは考えていますので、よし、はい、まあ、ちょっと逃したもなんだかんだで来てくれるんだろうなと。あと、口説いたって来てる、多分あの。ああ、こちらの方です。僕は女性の話もすごく苦手なんで、逆にあの隣にいるとあの
目は見れないんで、あ、まあ、あのこううつむいてこういう感じで喋る。忍びか。わかんないじゃないですか、そしたら。そうだ、そう思ったのに。でも、あっちはわかる。そうですね。あ、なんであの多分向こうから話しかけてたら、多分知ってるような感じで、うん、ああ、この間どうも。よろしくお願いします。ごめん、その気分わかる。ああなってくると思う。ごめん、わかる。今流そうと思ったけど。で、まあ、前回逃したのはそのトーナメントライブの時にくるくる詐欺を覚えてます？くどけよって書いてあるよ、くどけよ。本当だ、くどけよ。くるくる詐欺、くるくる詐欺じゃなくて行く行く詐欺でしたね、うん、行きたい、行きたい、行きたいとは言うの。行きたいんだけど、行けないな、なかなかね。それはあれですよね、言っちゃったら責任を取るから、なかなかこう、後ろのこう俺のコップを掴んで話してくれないからさ。何が？すいませんでした。まあ、皆さんが来るかどうかは分かりませんけども、あのもしお時間がある方とか、あの興味がある方はあの来てください。はい、必ず盛り上がると思います。野賀さんで俺盛り下がっちゃった。でも、でも、帰るよ、帰るよ。冗談、冗談。トーマーと、裸さんがいないから。おついでいつまで我慢できるの？あ、そうか、そうか。そのうちやる、そうだよね。そう、一番かまってちゃう。そうです。もうそろそろ出てきて。早っ。でも、あの、行く行く詐欺で思いましたけど、はい、そうならないように俺、なんか行く直前に連絡しようと思って、西川さんのやつを。そう、ね、直前に連絡してたら、時間勘違いしてたから、やっぱ行きたい時は行くよって言った方がいいかも。まあ、今回は5名出ますんで、まあ、いろんなタイプのライブが同時に見れるっていう、お得な感じで。僕あの、資格3っていう扱いなんですよ。資格、ああ、資格が一気に出していこう。あの、で、5日間があって、僕はちょうど3日目に出るんで、資格3というポジションで、あの、2票目、1人2票投票できて、その2票目をかっさらえそうな、おかしな連中が、その資格1、2、3、4、5に分類されてるっていう感じなので、ほうほうほう、はい、まあ、きっと面白いことになるんだろうなっていう。かっこいい。やっぱそれかっこいい。だから告知の方も資格3としか書いてないんですよ。自分自身は告知してもいいよって言われてるんですけど、うん、その、あの、エムズレコーズのホームページには資格さ、わからない、かっこいいな、中二病的に超おいしい、そうなんですよ、資格ってここじゃなくて資脚ね、資脚、資格、はいはい、うん、中二病的にいいな、はい、かっこいいんですよ、うん、中二病的、まあ、僕はあのどこの日に誰がやれるか知ってるんですけど、はいはい、それをここで言ってしまっても多分皆さんわからないと思うので、あ、なるほど、僕は12月の3日にライブさせていただきますので、うん、頑張ってください、はい、ありがとうございます。あと何分ぐらい、ちょっと僕いいですか、どうぞ、あの、くどいた、くどけの流れからなんですけど、うん、くどいた、いや、うん、女の子のくどき方なんてわかんねえよっていう、あの、僕実はずっと繁華街で生まれ育って、もし顔出したらよくなるでしょ、まあ僕はいい、いい、いや喋ってんだから、ね、いや、そっちおいでよ、いやだよ、だから言えるもん、ちゃんとできるから、おいでよ、いや、だおいでよ、いや、そういう話の部分に顔見せたくないの、いや、あの、で、はい、いや、まあ、なんだろう、そのお酒飲みの話の手順っていうのは、まあ、フローチャートがあるわけじゃないですか。そうですか。あの、まあ、だから仕事なんだから、その場でも、フローチャートがあるんですよ。だからその流れで、ね、こんな変なのに、ジョロポンで有名なとこでも、ちょっと働いてたんですよ。まあ、でもそれって全部、フローチャートがあるからじゃないですか。こういう、来たらこう、こう来たらこうっていう、もう接客の仕事なんですよ、マニュアルがね。そう、マニュアルが。ちっちゃい頃からいるから、まあ、身につくわけじゃないですか。うん、だって、お小遣い稼ぎも、うちの場合、それでやらなきゃいけなかったわけですし。聞いてるの分かるよ。そうだから、そう。だから僕、小中学校の時には、割と金持ってる家庭だったんですよ。へぇ。何万とか1ヶ月で稼げちゃうから、そう。まあ、だったんですけど、うん、逆に、普通になって、気持ちの面で、例えば僕がチケベンを好きだとするよね、うん、そしたらどうやればそれをアピールしていけばいいっていうのが分かんないですよ、ね、アピールの仕方って、そうそうそう、ちょうどいいんですけど、口説き方なら西川君に聞かないとね、ちょうどよかったー、よかったんだな、ふぅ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 、でもほら、この間のライブの帰り道とか女性見ると多分変わるんですよ、うっそ、本当は西川君バイバイとか言われると、あ、それでも照れてたよね。そうです。普通ですよ。あれが僕の普通なの。照れてたよね。そうすると寄ってきちゃうみたいな。すいません。結局顔ってことですよ。ああ、なのかな。なんかこういう言葉
場でグラッときたって言葉とかってある、うん、その前に神様は口説く方、口説かれる、うん、あ神様はっていう、うん、自分から行くか言われるか、口説くって何だろう、両方ありますよ、ね、ああ、そういう大人なあれか分かんねえ、黒く、黒かれるってこと、あの言われてグラッときた言葉ってある、何とも思ってなかったのにこの言葉聞いてこいつちょっと何だろう意識しちゃうわって思ったことがあります。なんか自分に興味持ってくれるってやっぱ一番グラッときますよ、ね、おお、そうなんだ。だから前にまあ初めましてで会って話して、はいはい、そのことを次会った時にすごい覚えてたりとかしてくれたらファッてさらって言った会話をちゃんと覚えててくれたりすると、あの時ああ言ってたけどどうしたとか言ってくれると、うん、あ覚えててくれてるし自分に興味持ってくれてるのかなってちょっと、うん、あってなっちゃう。なるほどね。そっか。うん、そこら辺は分かる。どうですか。僕はとりあえず分からないんで、あの雲のように待つタイプです。だから常に自分が最高のパフォーマンスをして、ただ誰か引っかかるんだろうっていう。あ、なるほど。ハングリースパイダーだね。パターンだから大体告白されると大体 OK します。ああ、なるほど。その時は付き合ってる人がいなければ、はい、でも付き合ってみないと分からないじゃないですか。だから顔とかでもあるじゃん。まあよっぽどバカでない限りは大丈夫な、大丈夫ですね。だってほら生きてる誰だっていいとこあるじゃないですか。なんでそのなんかすごく神様ほんとに神様みたいな神様みたいな。だから結局合うか合わないかってなら後日分かるわけだし、別に付き合ったらすぐにそういう深い関係になるわけじゃなくて、今のまあ、いかがですよ、友達以上恋人未満みたいなことが若干あるじゃないですか。あ、そこで、まあ、やっていけばいいんじゃないかなっていう。なるほどね。やってみないとって言い方があの明らかにそっちっぽく取られちゃいますけど。いや、でも確かにもやってみなきゃ分からないことあるよ。そうです、うん、どんなにいい子でもあの肌が変わらない、ただうまくいかないこともあるでしょうし、そっちの相性もあるありますもんね、うん、っていう感じですね、僕は。うちの相性っていうのが分かんないね。まず石川くんから行こうよ。何が俺どっちかと言ったら言う方かな。告白だよね、うん、口説くじゃなくて。そうだったら分かる。口説くのあれがよく分かんない。分かんないよね。どうやって近づいてきます女の子に。あ、心の距離をこう。へぇ。ってことだよね、多分口説くって。いや、多分違うと思う。自分に好意を持たせようとする好意でしょ。好きにさせる。そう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 。あ、好きだから好きなの。そう、だからなんかそういう駆け引きっぽい、ビジュアル系っぽい曲みたいな感じでしょ。どうやってやるんだろうね。わかんない。でも話してて、この人も似た類の生き物だなっていうのは思生き物そう、下手だなって思ってた。うん、そうね。特にその、口説くっていう意識を持って接したことないかな。口説くって言い方が嫌なんですよ。でも、やりもくみたいな。ああ、やりもく、や、くどくみたいな。あ、それあるかも。だって、やりもくじゃないから告白しかないわけだよね。そうです。こりゃ、直球の。直球って大体外すんだよね。大体外れますね。そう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 。だから、やっぱくどくって行為は大事らしい。あの、仲良くなれないけど、チャラい人たちの成功率って高いやん、恋愛の。あれ、大体みんな言う、外堀埋めないからだよ。だからなんか口説いて口説いて、友達に口説いてて、興味引いたところで、はい、そう、かっさらうっていうのが手段らしいんだけど、でもよく考えたら、同性もそれでやられてる人いっぱい見てるね。異性だけじゃなくて。でも大体そういう風にやられません？思わせぶりに、これ思わせぶりが分かんないから。大体なんか、そのあっちから来るにしても、まあ、あっちから来るときって、なんか毎日でメールが来て返して、だんだんこう自分に興味あるのかなっていう風に。いつの間にか好きになってるみたいな。そういうパターンだから、だからどうせの。俺はちなみにものすごくネガティブだから、そういう思わせぶりに絶対引っかからない。それに期待を持たないから全然。たとえあっちがそういう気で本当に来てたとしても、絶対もう俺はなんかそこは心のバリケードが。だって外で俺を見た人は分かると思うけど、俺いつもなんか一人でシャッとしてるから、ね、自分の世界に。AT フィールドとか。そうそうそう、人が近くに来ると目つきが悪くなるからね。僕もそっち系です。うん。だからなんかね。あまりその思わせぶりが分かんないから、やり方も分かんない、うん。だってその世界で、だから飲み屋の世界だと育ってるから、全部がなんかそのシステムに見えるんだよね。
あの仕事の全部マニュアルと、そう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 、だからそれで気があるとかいう勘違いができない。だからキャバとか行っても全然面白くない、むしろ早く帰りたいなって思う。うわ、つれーって、なんか先の分かってる小説もう一回読まされるような感覚。分かるよ、これ、オチ分かるんだけどっていう。逆にこっちが気遣って話していく。そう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 。そして、そして、そして、疲れていくから。もうこっちが楽しくないっていうのを整わせないために、なんか盛り上げなきゃいけないし。気遣っちゃうんだ。そう、だからああいうのとか合コンって大嫌いなの。そう、気遣って気遣って、もう帰れ、もういい、もういい、俺もう絶対に行くといかない。でも僕もね、キャバクラ好きじゃない。でも俺はそこに、なんか結局お金があるからこの人たち動いてるんでしょってなんか言っちゃうから、まあ、そうなんだよね、そこに期待持てない。キャバクラブ場みたいなの親しくなったことが、実情知っちゃうわけですよね。ですよね。なんか 金払ってね、そんなプロの方と飲みに行くならね、お金払って友達とか可愛い女の子と飲みても嬉しいだろ、楽しいじゃないかと思うわけでございます。可愛い女の子も俺はあんまりよく知らない人と飲みに行くとやっぱ気使うから嫌なんです。でもだからこそ楽しい部分ってありますか？ない、うん、やっちゃけない。なんかな、なーなーじゃなくて知らないからこそいろいろ突っ込んでいけるみたいな。ないないない、楽しいでしょ。それよりは好きな子と二人でどっか行って緊張して何も喋れないので、なんか緊張するの好きな人と言って俺めっちゃあのなんか付き合ったらデビになるけど、付き合うまではもう好きな人で超ツンだから、大体だって分からないもん、俺が好きだってこと。むしろ嫌われてると思ったって言われるのが大変だし、2人でカラオケとかあオールで行ってもボール出さないよ、バレないもん、俺が好きだってこと。なんかそういう時は行っちゃってもいいんじゃない？出ないよね。出ないよね。なんか自分から好きって、まあ、確かに言うこと大事ですけど、まずその前にあの、あれ私のこと好きなのかもっていうふうに、なんつうのかな、エキスっていうか、エキスじゃねえな、こう、なんかこう、ヘロモンを出し方が分かんないの。あの、出してた方が楽じゃないですか。俺、いまだに仲のいい女友達、昔好きだった人がいるんだけど、なんか、その人が、告ったの、俺。告ったけど、いつ告られたっていう話をされて、好きですとか言いました？言った言った言った、俺の中ではそういう中では違うことだと思う。いやいやいや、ぽいこと言った、ぽいこと言った、ぽいこと、だから2人で旅行行きたいねとか言った。いや違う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 、なんかあのその子がなんかまあね、男を関係で痛みた時になんか俺はもう男信じられないよって言った時になんかお前が電話してるのも男なんだけどって、俺もお前のこと好きだけど絶対俺はそんな変な下心でお前見ないっていう感じで、ほら好き、なんかその好きが違う、あのラブじゃなくて支えるための好きとか、それラブでしょ、好きにしか聞こえないと思うんですよ。いやいや超ラブ。あとなんか他にもなんか未だに仲いい女友達にネタにされたりとか、もうあれ聞かなかったらしていいって言われるけど、なんか嫌だったら忘れてもいいけどっていう枕言葉つけて告白した時に、あんなかっこいい北川さん見たの初めてだよ、あかっこ悪い北川さん見たの初めてだよ、なんか、うん、基本誰でも女性との会話は私は好きだな。ほうほう。ボロが出ないの。それはすごい。面倒だな、キショバは。面倒だよ。いや、多分西川さんも同じような感じだと思うんだけど。そうかな。でもなんか今の話聞いてもちょっと違うよ。そうですよ。違うではない。ここも多分明らかに違う。うん、あ、ここら、そう、ケイさんもなんかあれだからね、なんか町ガイドだからね。僕基本的にはないですもん、加害妄想が広いんで。加害妄想が広いんで。なんか粗相おかしいんじゃないか。ああ。ずっと音で、あの、サマーショートキックを待ってる状態。これわかんない。これわかんない。それはわかんない。もう削ら、もう相手の波動拳に削られて、そろそろ死ぬって。あと40秒ぐらい。なんだって、じゃあまた次こそはエヴァの話ですか？エヴァの話、はい、次はエヴァの話いきますよ。とか言ってボジョレーかもしれない。ああ、ボジョレーのこと。酒飲める人誰がいる？酒飲めるよ、僕は。これ飲みに行ってこない。でもぶっちゃけボジョレーでもうまくない。あれ美味しくない、うん、あれだって日本人だけらしいですよ、あの。うん、らしい。なんか大手市場なんですよ、日本が。村上で言ってました、あんなのも日本人だけでやんだろう。ああ、ぶっちゃけ山梨のワインの方が全然美味しい。そりゃそうでしょうよ、日本ですから。
ということで。解散万歳。やめて。ちょっとあれやばい。やばいって思って。